それでは私が一品作りたいと思います。やったー楽しみ。なるほど、こう変わるだけでボリュームがすごいね。喋れなくなる。1個ね、椅子がね、竹さんのこの笑い方がね、ガハハハハ、海賊みたいな笑い方。やめなさい。今から作っていただくんだから、ね、まずね、あのともちゃんのピーマンの肉詰めで、はい、今ね食欲が活性化されてるんですよ。確かにね、うん、もうはさっき腹ペコでちょっと食べてさらに腹ペコなんですよね今ね。次の二口三口を楽しみにしてるもん。いや本当に、あれはもう前菜ですから、ね、いやもう最高の前菜ですよ、うん、いやもう本当にパパッと作ります。本当にあのシンプルです僕のは。素晴らしい。あのマイルドパックって料理を考えるのが楽しくなるソースで、うん、何に合わせようかなみたいな。あ、なるほどなるほど。よくいろいろ家でやってるんですけど、うん、最近思ったのがあの鶏皮をカリッカリに焼いて、うん、こうつけたんですよ、うん、すっごいうまくて、うわ、やりたい。シンプルイズ、なんか油との相性がめちゃくちゃ良くて、うん、それから考えたのがラムです。きたー、ラム肉ヘルシーヘルシーで一番好きな肉、ラム肉で独特の油のね、うんうん、風味があるから、うん、絶対合うだろう。間違いない。なるべくシンプルに食べたいので今回はワイルドパックネギラムっていう、うわー、これをさっと炒めてかける。ワイルドパックネギラム、はい、インフンでるみたいな。そんな言い方してないけどな。そんな言い方してないけどボソッと言われてる。絶対うまいですよ一番、ね、使われないからね、使われないから。またもうおじさんたち寄ってきてる。寄ってきてる。誰がおじさんやねん。おじさんも間違いないでしょ。確かに間違えてない。キャンプでラム肉ってなかなかなくないですか。そうです ね、うん、おしゃれもすでに、うん、そうだね。もうそこにヤギはそこら辺にいるけどね。そうね、キャンプ場の近くでね。近くにね、羊ですね、うん、ヤギじゃなくて。あ、羊か、うん、あ、ごめんなさいごめんなさい、間違えた。羊はいないか、さすがに。羊どうですかね。ヤギはいるよね、山に。ヤギはいる、いますかね。獣害になっちゃう、ね、うん、はいはいはい、まあそうですね。まあでも羊、何もなかったら喋んなくていいです。何もなかったら喋んなくていいです。いや、喋らせてください。喋りに来たんですから。喋りに来たんです。中身はないですけど、喋らせてくださいよ。いやでもね、この、ね、羊の肉はさっきも言ったんですけど、はい、ダイエットにいいんですよ、やっぱり。そうですね、脂身もういい脂なんですね、羊の脂は。でカルニチンという成分がなんか脂肪を燃焼するみたいなね、なんかことをチャット GPT が言ってましたよ。課金してるからね。そう、3000課金してるから分かったことなんですけど、チャット GPT ね、はい、あ、もうラムのいい匂い、ね、これちょっとね、癖のあるね、近いのよ、ね、一生近い。あれでもちょっと羊っぽいね、顔が。あ、顔が羊、うん、そんなことある。髪の毛のこの具合が羊っぽいっていうのがあるんですね。白ワインをちょっと。お、白ワイン、勉強になりますね。これなんかね、キャンプっていろんな人と行ってキャンプ飯をいろんな作り方で見るじゃないですか、うん、それをどんどん吸収して真似ていくんですよ、うんうんうん、で他の人にまたそれを披露して、うん、でブラッシュアップしていくみたいな、うん、そういうことありますよ、ね、そういうコミュニケーションの場でもあるよね。間違いないですね。タケさんから学んだことは一個もないです。おい学べよ、何かしら。何かしらを学ぶ。カップラーメンにお湯を、ね、注いでるだけじゃないですか。料理はね、料理はすごいいい匂いしてきました。すごいラム臭、うん、これネギを。ともちゃんラムどうですか。ラム大好きです。あ、いいですね。めっちゃ好き。確かに嫌いな人いますもんね。そうそう、苦手な人いるからね。そうかそうか、気をつけない。北海道行ったら絶対ジンギスカン行って。ジンギスカン絶対食べる、うん、おいしい。うわっていうか、もういいですね。なんか割とさっくりできちゃってね。そうです、うん、もう完成間近ですよね。もうすぐですよ。ネギと合いそうだね。ちょっとなるべくシンプルに行ってみたかったんでね。いいですね、はい、で あとかけるだけですか。そうです、あとはもうワイルドパックかけて、うん、ワイルドパックで。今までいろんなお肉で試してきたけど、意外とラムはなかったですね。そうなんですよ。でちょっとね、お酒にも合うようにブラックペッパーを。やったー、ちょっと多めにいきます。やばいよ、タケさんがパクっちゃうよ。すいません、ちょっとビール追加で買ってきます。やばい、タケさん、あることないこと言い出すから、ね、あることない、ね、いやそれはもうあのちょっとはい、カットして課金の方の、ないのよ、別に課金の方ないのよ。メンバーシップやってないから。メンバーシップやってたとしても、なんでメンバーシップにうちら参加してるの。絶対アスワさんとともちゃんのトーク見たいでしょ。そう誰のアフタートークだと思うのに、なんで俺らのなんか言っちゃいけない話コーナーみたいになってる。絶対それ重要ないから、まあ、気になるけど、まあ、確かにな、うん、ここじゃ言えないことは気になりますね。気になりますね。気になりますよね。じゃあそれはまた今度ね、プライベートキャンプでね。プライベートキャンプでね。でもそういう話も焚き火の前だとちょっと出ちゃいます。出ちゃうんですよね。本音が出ちゃうから。ついつい嘘つけないんですよね、焚き火の前だと。火の前で嘘は絶対つけない。うん、そこでつく人は嘘つきですよ。
どこでも嘘つきだよ。焚き火の以外でも嘘つきだよ。もうできますよ。わー、で火を切って、この初めて使いますね、これ。瓶にしたの大正解ですね。うわー、いい、うまそう。うわー、大正解すぎる。焼き加減もちょうどいいな。うわ、絶対うまい。これは美味しいでしょう。絶対美味しい。米と一緒に食いたいもん。そうですね、頬張りたいですね。色がいいな、ね、最後にネギをね。そうです、多いネギ。羊ワイルドパック定食できそうだな。できるできる。完成です。やった、早いね、すごい。さあ、それでは、はい、召し上がってください。はい、やった、いただきます。うまっ。やった。羊なのにうまっ。羊なのにうまはちょっとおかしいでしょ。羊自体美味しいよ。そうね、うん、うまね、ホーストかけて。ん。やめとけやめとけ、放送事故やめとけ。あ、うまい。今ので年一になりました。あった。半年一から。いただきます。ありがとうございます。やった、うまい。合いますね、ソース。はい、めちゃくちゃうまい。あれもじゃあ、はい、いただきます。うんうん、めっちゃ合う。これおいしい、本当に。味付けこれだけですかね、ブラックペッパーと、この2つだけ。ネギもトロトロだ。ちょっと手の込んだことやろうと思えば、ニンニク入れたり、生姜入れたりもありなんですけど、まあ、今回もほんとシンプルに、ね、ざっと切って炒める、うん、5分ぐらいって感じしましたね。いや、もうシンプルに美味しいの最高っすね、超うまい。手間もかからず、ちょっと待ってもらえ合うって言うんじゃないかな、合うって言うと思う。私もそう思う、ね、あうでそうどう、こっちにください。間違えちゃった、恥ずかしい。恥ずかしい。あの、ちょっと待ってください。うん、え、合う、うん、合うでしょうね、多分。合うっていう、うん、あう。言い方できた。全然味わってなかったじゃないか。言うの前提で味わってなかったじゃない。爪痕残さなくてもいいじゃん。ちょっとやりたくて。あ、やりたいんだったら、ね。いや、もうついて美味しくて出ちゃう。マジでうまいし、うん、マジで合いますね、ビールに、ね。うん。よかった。本当に美味しい。焼き加減ちょうどいいんだよ。焼き加減もいい。これって油敷いてないですよね。敷いてないですよね。白ワインが効いてるんですか。そうですね。ちょっと白ワインで香りを。でも本当何の肉でも合うんですけど。鶏でも美味しいですし、焼いただけでかけるっていう、この後白ワインも飲めますもんね。あ、そうそう、そう、ね、無駄がない、うん、よかった。ご飯欲しいな。ネギと合う、ご飯合う、絶対絶対合う。確かに炊きたてのね、白ご飯ね。またなんかあれですね、この1食分がちょうどいい量でね。よかった。じゃあ次の品、次の品ってなるぐらいの量。そうですね、やっぱ多すぎるとね、それだけでお腹いっぱいになっちゃう、ね。そう、確かに量って結構大事なんですよね、キャンプって、ね。大事、大事。しけえな、おい。その下りに巻き込まないと。ごめんなさい。ちょっと離れかしかない。竹さん、酔っ払ってます？ごめんなさい、ごめんなさい。美味しく、美味しくいただいちゃってる。楽しんでます。美味しくいただいちゃってる。良かった。良かった。最高ですね。美味しかった。美味しかったです。美味しすぎます。ぜひ皆さんもお試しください。この後は。じゃあ、竹山さん作る？からいっときましょうか。うん、なんか、作ってくれるんですか？はい、あら、一応材料買ってきました。あの、僕、ビッグ A に寄ってきたんで。あ、それで寄ったんだ。食材がね、はい、なるほど、楽しみ。めちゃくちゃ簡単なものですけど。全然いいですよ、はい、僕でも よくキャンプでやるあの食べ物ですね。自分もいただいたことあるんですけど、夏でもさっぱりいただけるし、うん、あのこの季節でも全然満足いただける、料理になってると思います、はい、楽しみ、うん、料理というのか分かんないですけど、まあちょっと作ってみたいと思います。お願いします。お願いします。ちょっとお手軽にできるキャンプ飯ということで、はいはい、引っ張りうどんというのをね、作っていきたいと思います。引っ張りうどん、引っ張りうどん、うまっ、おいしい、うん、